お腹と背中を比べた場合は昆布締めをね作る際のポイントはヒラメから水分が抜けて、まあ、その水分を昆布が吸ってと。はい、ヒラメの昆布締めということで、まあ、今日は、こちらヒラメですね。ヒラメの昆布締めを作っていくんですけれども、まあ、多分ねこの渡りの動画を見てらっしゃる方たちは昆布締めの仕方なんてすでにね、まあ、YouTube なりね、誰かのブログでなり一度はもう調べているかと思いますので、今日は、まあ、昆布締めのね作り方を紹介するはするんですけれど、まあ、ヒラメってこれね、黒と、まあ、白に分かれまして、でさらにねそこから背中とお腹、だからまあ白のお腹、白の背中、黒のお腹、黒の背中と、まあ、このね4つに分かれますので、まあ、そのねそれぞれ4つの部位の違いについてだとか、まあ、あとね5枚おろしのやり方についてなどを紹介できたらなと思いますので、まあ、まずねヒラメの場合は鱗はすき引きで取りますので、すき引きする際にねこのヒレが邪魔になりますので、ヒレをハサミで切り落とします。そう、ちなみにね、ヒラメって売ってる時はねだいたいこっちの白を表にして売られてるんですよ、市場では。まあ、これはねなぜかと言いますと、ヒラメってね養殖と天然見分けるのが簡単で、天然はこっちのね、砂地についてる方が真っ白なんですけれど、養殖はねここにねこっちの黒い模様が入るんですよね。背中側の模様っていうんですか、こういった茶色い模様がこのお腹側にも入り込んでしまうんですよね。天然と養殖の見分けがすぐにつくように、こういった形でね、この白を表にした状態で市場には並んでいますよと。ヒレを落としましたら、ここからすき引きをしていくんですけれど、ヒラメってね結構ぬめりが強い魚ですんで、これねそのまままな板の上ですき引きしようとすると、これ魚体がね上下に動いて作業がしづらいということで、まあこれね、まあ、仕込み用のさらしを1枚かませてから、すき引きしていきますと。まあすき引きする際はねついついアジなんかの税後を取る時の癖でこの魚体の真ん中からすき引きを始めてしまうことが多いかと思うんですけれど、ヒラメなんかの場合はねこれねヒレの際こっちからね始めた方が僕はね、全体に綺麗に取りやすいかなと、徐々に徐々に鱗を切り進めていくと。どうしてもこのヒラメ自体の形が若干いびつではあるので、このねまな板のへりに、合わせてこう作業をしやすい向きで突き引きしていくと良いのではないかと思いますので、まあ、その辺ね意識しながら突き引きをしてみてくださいと。突き引きをする際のコツとしては、まあ、どうしてもね慣れないうちはこの身をね削ってしまうではないですか。それはね単純に包丁がこう下向きにねこう力が入ると身を削ってしまうということで、なるべくね力は入れずに包丁はヒラメの身の上に、まあ、優しく置くだけと比較的綺麗にすき引きできるんじゃないかなと。こっちのね背中側は、関係ないんですけれど、こっちのねお腹側はこの内臓が入ってる部分がこのねプニプニしていてなかなかにねすき引きがしづらいと、まあ、そういった場合は、まあ、こうやってねさらしなんかを寄せて段差を作るというか内臓部分に張りを持たせて、すき引きをすると、まあ、すき引きしやすいので試してみてくださいと。まあ、あとね僕はこれ右から左の流れですき引きしていくんですけれど、人によっては、こっち向きね左から右の流れですき引きする方もいらっしゃいますので、まあこれはねやりやすい方で、すき引きしてくださいと。白の面が、こういった形ですき引きできましたら、今度裏返してね、黒の方もすき引きしていきますと。すき引きのちょっとしたコツなんですけれど、これね、まあ、作業してるうちにどんどんねこう魚体が乾燥してくると思うんですけれど、鱗が完全に
乾いてしまうと包丁が走りづらいんですよね。まあ、なので軽く濡らしたさらしでね、この魚体の表面に水分を持たせながら包丁を動かすと比較的ね作業しやすかったりしますかね。突き引きができましたら、あとは、この頭を落としてと、まあここからね頭を落として内臓を洗うんですけれど、まあ、ヒラメってねこれ生け締めって、まあ、朝まで水槽で生きていたものはこのね首はもう切れているかと思うので、あとはお腹を出すだけなんですけれど、お腹はね胸びれと、腹びれ、この2つのヒレをつないだラインで切り落としますと、まあ、若干ねだから形がいびつなのでどこで落としたらいいのか迷うかと思うんですけれど、腹側はこの胸びれ腹びれのラインで、背中側はまあここのね締めたラインでもいいんですけれど、ここにねこのなんていうのかな、鎌の付け根があるので、この鎌の付け根、エラ骨の付け根でこういった形でね落とすと良いのかなと。白の方も一緒ですよね。このエラブタの骨のラインで落として、あとは、腹びれ胸びれをつないだラインで、落とすと。イメージとしてはこうちょっとね V 字を描くような、ラインで、頭を落とすと、白のお腹のこの真ん中あたりにねニガ玉が入っておりますので、このニガ玉はね潰さないように注意しながら、頭を落としてくださいと。あとは、こういった形で引っ張れば自然とね、内臓が抜けてきますので、ヒラメの肝はね比較的美味しく食べられる部位ではあるので、肝がお好きな方は肝だけね別で取り置いて、まあ、肝醤油なりなんなり作ってねお刺身に添えてくださいと。これ血管掃除してね、まあ、これがねニガ玉と心臓だったりするんで、これはね絶対潰さないように扱ってくださいと。ヒラメの場合はねこれ内臓を抜いた後に今度ねこのラインに白子もしくは卵が入ってるんですよ。で、水洗いする前にね指を入れて、まあ、白子ないし卵を引き抜いてから、この血合いを洗い流してくださいと。血合いを洗い流しましたらここから下ろしていくんですけれど、まあ多分皆さん疑問に思うのはこれねヒラメは黒と白どちらから下ろすのかという問題だと思うんですよ。まあ1日でね使い切る場合は全て下ろしてしまっていいと思うんですけれど、これはねまあ人によってだとは思うんですけれど、一つね僕の中であるセオリーとしては、生け締めの場合だから、当日までね当日の朝まで、水槽で泳いでいたようなヒラメはこっちのね白から、下ろしていきますと。のじめの場合、死んだ状態で浜から出荷されたヒラメの場合、その場合は、黒の方から下ろしていくと。まあこれ理由がありまして、ヒラメってねこの最初にこう白が上になって並んでいるって言ったじゃないですか。なので基本的にね魚の身っていうのはこの下になって圧力がかかってる方から傷んでいくんですよ。なので、のじめの場合は、この黒の方から下ろしていくと。じゃあなんでね生け締め朝まで生きていたヒラメは白の方から下ろすのかというと、まあこれこの後詳しく話すんですけれど、このね黒と白の面を比べた時に黒の方が身が厚いんですよ。身がへたるのが早いのは当然ね身が薄い白の方なんですよね。まあ、ここからね5枚おろししていくわけなんですけれど、まあ、5枚おろしのコツはねまず真ん中に1本包丁を入れまして、この骨にね沿わせるようにこう包丁を動かしていくと。まあ、この際のねポイントは包丁ってねこれ当然ながらこう R を描いているじゃないですか。なのでこのね骨に当てているつもりでもこの R の角度で切っ先がね浮いてしまうっていう場合があるんですよ。そうすると下ろした時にボコボコの断面になってしまうので、切っ先の R を意識して、骨に沿わせると。そうだからねこれはねさばくというよりもこの中骨から身を剥がすっていうイメージで作業すると比較的綺麗に下ろせるんではないかと思いますんで、まあこれ今ね縁側に包丁入れずに開
開いてはいるんですけれど、最初の頃はね、まあおそらくこの縁側に1本包丁を入れて、それから、身を下ろし始めた方が作業はしやすいかとは思うので、縁側の身だけね、先に、包丁入れて切り離してから、下ろした方がやりやすいかもしれませんので、まあ、その辺はね、やりやすい方で作業してくださいと。今こう手前からこう切っていったんですけれど、だ僕は基本的にはこっちからこう身を剥がしていった方が、まあ、作業しやすいのでこういうさばき方をするんですけれど、人によってはこう上からこうね包丁を入れていくなんて方もいらっしゃいますかね。まあどっちの場合もね、この切っ先のあれだけ浮かないようにしっかり骨に当てて身を剥がしていくと、まあまあ綺麗に下ろせるんではないかと思いますんで、こういった形ですね。そうで、まあ、これね、ここに傷があってこうやってね身に血が入っちゃってる場合があるんですよ。こういう時はこれね、水洗いしたくなるとは思うんですけれど、水洗いするとこのね身が水分を吸って水っぽいお刺身になってしまうので、もうこの部分は諦めて包丁で研ぎ落として、まあ、この部分は使わないというのがまあいいのかなと思いますんで、さばいた白身を水で洗うようなことはしない方がいいですかね。こういった形で、まあ、5枚おろしだから、まあ、1,2,3,4,5 と、5つのパーツに分かれるんで5枚おろしというんですけれど、5枚におろせましたら、これね、こっちが白の腹、黒の腹、黒の背、白の背という形なんですけれど、先ほどちょっとお話ししたね、まあ、身の厚みについてね、ちょっと紹介しますと、まあ、まずこれね黒の背中で、248g で、今度こっち、白の背中 194g と、まだこのぐらいね、身の厚みに差があるというところで、まあこれね黒と白を比べた場合には、黒の方がね厚く身を取ることができると。今度まあ黒と白じゃなくてこうお腹と背中を比べた場合はどうなるかというと、まあこれはね当然ながらこの内臓が入っている腹膜の部分があるので、お腹の部分が一番ね取れる身は少ないですよと。取れるね身の量だけでまとめると、一番多いのは黒の背中で、一番少ないのは白のお腹と。ただ、ヒラメというのはねそんなに簡単に、黒の背中が一番身が多く取れるから黒の背中がお得だという話でもなくてですね、ヒラメってこれ身と縁側に分けることができるじゃないですか。ちょっと今縁側を外していくんですけれど、まあ、結論から言うとね、縁側が一番多く取れるのはこの白のお腹なんですよ。身がね一番取れない白のお腹が、一番縁側は大きく取れると。逆にね、じゃあ縁側が一番少ないのはどこなのかと言いますと、これはねこの黒の背中がね一番取れる縁側の量が少ないと、まあ、好みにもよるかとは思うんですけれど、寿司屋さんなんかはね縁側を商品として売ることができるじゃないですか。なので寿司屋さんはね比較的白の、お腹を使いたがったりしますかね。そう、まあ今これ、黒の背中と白のお腹の縁側を外したんですけれど、広げてみると分かりやすいかと思うんですけれど、白のお腹の縁側はこうやって幅も広くて、厚みもある程度ありますと。黒の背中の縁側は、まあ、長さはあるんですけれど身はね薄くて、あと幅も狭いと、まあ、それぞれねどの部分が好きかと好みが分かれるところではないかなと。なんでこのね部位ごとのお話をしているのかと言いますと、市場に行けば分かるんですけど、ヒラメってね4分1ずつ買えるんですよ。だからまあ白のお腹だけとか、あと真っ黒の背中だけとか、このね部位を選んで買うことができると。
ヒラメを購入する際の何かね一つ基準になればと思って、その部位ごとの特徴を紹介しているわけなんですけれど、ヒラメを選ぶ際のポイントはね、この取れる身の量、縁側の量の他にももう一つありまして、それは、このね皮を引いた時のこの身の綺麗さっていうのかな、この身の透き通る感じが黒と白で全然違って、まあ、こっちはね、今黒の背中を引いているんですけれど、まあ、これねちょっと映像で伝わるかわからないんですけれど、身の色の出方がやっぱりね白の方がね透明感があってね、まあ、綺麗に見えやすいかなと僕は思うんですよね。試しに何枚か、刺身に引いてみると、これは今、白のお腹ですね、白のお腹を、刺身に引いてるところですね。こちらは、黒の背中刺身に引いてみますと、そうこっちがね、こっちの左側が白のお腹で、こちらがね黒の背中なんですけど、このね皮目の銀の出方だとか、この身のね透明感だとかが微妙なんですけど、僕はねこっちの白の方が綺麗に見えるんですよね、うん、まあこの辺はねもう本当好みの世界なので、僕の感性では白が綺麗に見えますかね。まあこの辺もねこだわってヒラメを選んでみたりするとちょっと面白いかもしれないですよね。昆布締めを作っていくわけなんですけれど、昆布締めをね作る際のポイントは、塩分とあと締める時間ですかね。ざっくりと説明すると、まあ、塩分をしっかり入れて昆布に挟む時間を長くすればするほど、まあ、ねっとりとした食感の昆布締めになりますと。逆にね、魚の味をしっかりと残したければ塩分は薄めにして昆布で挟む時間も短めにしますと。お酒で戻した昆布なんですけれど、まあ身に塩を振ってあとは昆布で挟むだけと、とてもね簡単な作業ですよと。一つねここで多分意識した方がいいこととしては、昆布によってね塩分の濃度が違うんですよね、まあ、なので、まあ、出汁を取る際でもいいですし、こうね、まあ、ちょっと食べてみて昆布がしょっぱいようなら最初に振るね塩の量を調節しないと、思った以上にねっとりとした昆布の味が入りすぎた昆布締めになってしまいますよと。あとは、これをねラップでくるんでと、まあ、僕はね、しっかりと魚の味が残った昆布締めが好きなので、昆布で挟む時間は、大体ね3時間程度ですかね、まあ、ねっとりとしたね、昆布の味がしっかりと染みた昆布締めが好きな場合は、この状態で、まあ、24時間だとか2日だとか寝かせると昆布の旨味がギュッと詰まった昆布締めになりますので、好みで加減していただければと。今回昆布はお酒で戻したんですけれど、人によってはねこれお酒と酢で戻すだとか、あとお酢で戻すだとか水で戻すだとかね、まあこのね昆布の戻し具合でもヒラメからの水をどれだけ吸うかが変わってくるので、まあこれねあまり身を締めたくなければ、比較的しっかりめに昆布を戻してから締めるとそこまでねきつくない昆布締めになるかと思いますので、いろいろ試してみると面白いと思うんで、まあ皆さんね、好みの味に、仕上げてみてくださいと。3時間ほど経ちましたと。まあそうしますとこのねヒラメから水分が抜けて、まあ、その水分を昆布が吸ってと、と同時にねこの昆布から、出てきた旨味をヒラメが吸ってと、いった状態になりますので、そうしましたらあとは、切って食べるだけですかね。実際に切ってみて食べてみて、まあ、昆布の味が強すぎるようでしたら次からは、まあ、ちょっと時間を短めに漬け込めばいいですし、
食べてみて、昆布の味が薄いようでしたら、ここからねもう一度昆布に漬け込んで、まあ、昆布の、旨味を加えればいいですし、と僕のね、好みの味を言いますと、これはね昆布の味がそこまでしすぎず、ヒラメのこのね昆布締めのねっとり感というよりも、ヒラメのこのプリプリとした刺身としての食感が、残りつつ、味を、まあ、目指して昆布締めを作ることが多いですかね。お寿司にするときはちょっとねこれ食感の残し具合なんかが変わってくるんですけれど、まあ、お刺身で食べるならね、しっかりとこのプリッとした食感が残っているぐらいが好きですかね。まあこれね、盛り付けは好きなお皿に盛っていただいて、まあこれねわさびなんかも当然相性がいいですし、すだちなんかの柑橘類も当然相性がいいですし、芽ネギなんかの薬味を添えてもいいですし、と。はい、ということで、今日はこんな感じですね。緑のわさびと緑のネギと、緑のすだちと添えて、盛り付けてみました、と。ということで、ヒラメの昆布締め以上でございます。